西山ヒット。ドラグ止まった？これやばいね。これやばいね。さっきのカンパチじゃないよこれ。これはもしかしたらおお、こげよった。大丈夫よ。あと9分ある。会長がさ、釣ったさっきのカンパチよりも大きいサイズのハマチかも。もう上がった？黒いので上がったらカンパチよ。白っぽかったら白っぽかったらそれだったらどっちと？そら棚犬と一緒よ。目を隠して。最初の10メーター、20メーター、10メーターぐらいだったね、走ったの。そうですね。もうリーダーやね。あああわやじゃ人騒がせな西やん。最悪最悪最悪。ルーキーのけてさわや売りじゃ。でも80はあるよ。ちょっとはい西やん持ってね。ああ、痛かった。でかいね。いいの会長。やっぱり石田さんの方がやっぱり一回りよ。さっきのやっぱり会長の92のブリの方がでかい。口持ってバス持ちして。いやそう。いいよこっち。はい。バス持ち？うん。いやそれで上上げて。はい。あ、そこ死ぬ。うん、そう。いやそこもっとそこ。あと今度はルーキーが食った。はい、お疲れでした。ルーキーでかいか今度はルーキーヒット。これあんまりダメか。さようなら。さようなら。